ーは私の飼ってた犬の名前なの。迷子になっちゃったけど。飼う迷子知らない。一緒に探してくれない？僕はこれから町の方に行きたいんだけど。私も町の方を通って海が見える丘公園に行くつもりなの。多分その辺りにいると思うの。お役目ご苦労。仕事熱心なロボットってのはけなげだね。何をするつもりですか？この試作機は報告会が済むまで私が責任を持ってお預かりしたものです。何もしないってば。そんな口先の嘘は通用しませんよ。そうだよ、僕は嘘しかつかない。本当のことは何一つ言わないんだ。え？さて、もし今のセリフが本当なら彼は今真実を語ってしまった。もし今のセリフも嘘なら彼は普段から真実も語ることになる。この矛盾をどう処理する？ほろいな、自己言及のパラドックスをクリアできないやつって。バトーはまた筋トレグッズなの？給料で何買おうと勝手だけど感心できない消費癖ね。なんだよ、お前こそ外面ばっか女ぶってないで、そろそろ男型の擬態に変えたらどうだ。パワー出るぜ、その方が。やるか。無駄にパワーのある相手の力を逆に利用すれば女性型でも問題ないでしょ。バトーには脳みその筋肉を遺憾なく駆使した読み応えある報告書を期待してるわ。大丈夫かよバトー。痛くない。こんなところで何をしてるのかな。何か身分を証明できるようなものを持っているかい？このペットロボットはお嬢ちゃんの？お嬢ちゃん、お家はどこかな？おいおい、君たち。私はこう見えてもれっきとしたこの子の保護者だよ。対戦時、敵の銃撃で瀕死の重傷を負ったが、応急処置で入ったこの戦車に脳が癒着してしまってね。今でもこんな姿だ。肉体を失ってまで祖国のために尽くした愛国者をペット呼ばわりするとは、随分と失礼な話じゃないか。君のように対戦を知らない温室育ちの若者が。もう結構です。すごい、今の腹話術？まあね。そうだ、君が言っていた海が見える丘公園に行ってみようよ。え、一緒に行ってくれるの？うん、もうここには面白そうなものもないし、ロッキーもきっとそこで待ってるんでしょ。うん。